現在夜中の2時です。今日はね、これから明け方までちょっとここでね、差を出してみようと思います。今まだ引き潮なのかな。これからね、朝にかけて多分満ちてくんだと思います。結構ね、こう明るい月が出てるんで、あまり状況は良くないんだけどね。まあでもね、仕方がない。なんかね、大きいものが釣れたらいいですね。おっしゃ、なんか釣れた。なんか釣れたぞ。まあまあの大きさだ。おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ。おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ。なかなかね、竿がいいしなり方してるよ。なんだろう。おっしゃ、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 おっしゃ。うおよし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 。もう寄ってきた、寄ってきた、寄ってきましたよ。ほら、浮きがね、なんかね、水中で、まだ水中にいるな、浮きは。おっしゃ、うお、浮きが出た。浮きが出ましたよ。浮きが出た、出た。ほらほらほら、なんだ。なんかね、水面よくわかんないけど、あ、サバかな、なんだかわかんない、メジナかな。ちょっとでも玉入れサイズだな、これはな。玉に入れましょう。はい、上がったのはね、これまあまあのサイズのね、口太だよ。口太、ほら、ね、まあまあのサイズ。やりましたー。おっしゃ、またなんか釣れたけど、小さい。なんだこれ。あー、なんかこうすごい小さいのが釣れた。今度は抜き上げだよ。そら、あー、出たー。ハタンポだ。ハタンポが釣れちゃったよー。あー。はーい、結局ね、ここでの今日のマシナ釣果はこれ。あー、37センチの口太、1匹のみでした。それとね、この下道くんとして、ハタンポ。ハタンポくんが1匹。それではこのハタンポくんな、これはもう下道中の下道なんだが、話によるとね、うまいなんていうことを言う人もいるよね。だからさ、今日はこれを食ってみようと思ってな、持って帰ってきたんだよ。まずはじゃあ鱗を取ってだね。それでハタンポっていうのは身が柔らかいからさ、今回は干物にして食ってみましょう。鱗が取れたら、まあ腹開きにでもしてみますか。まあこんな感じでね、そしたらこの辺についてるこの腹綿をね、きれいに取り去って、そうしたら流水できれいに洗いましょう。ほら、こんな感じでね、きれいになりましたよ。こちら側もほらね。そうしたらこれを海水程度の塩水につけて天日で干せば出来上がりです。今日はね、あまり天気が良くなかったんだけど、外で一日干しときました。でもほら、結構ね、干物っぽくなりましたよ。ではね、早速これを焼いてみることにしましょう。はい、できました。ほら、焼けたよ。ねえ、干物でしょ。でね、普通干物っていうのはさ、ほら、切った方を上にしておくんだけど、それだとなんかハタンポだって分かんなくなっちゃうからさ、わざとこのように逆向きっていうのかな、この鱗がついてた方の皮の方を上にして置いてみました。割とさ、見た目は美味しそうなんじゃない。それでは早速食ってみましょう。まあ美味しそうなんだけど、ちょっと小さいね。でも酒の魚にはまあこんなもんでいいかって感じなんだけど、じゃあね、この辺をね、ちょっといきますか。じゃあこんな感じでね、割とね、このハタンポっていうのはね、身が柔らかいんだけどね、こう干物にするとちょうどいいこう硬さというか柔らかさというかね、そういう感じになりますね。じゃあ、いきます。うん、悪くないぞ。お、うまいんでないの。じゃあね、続けてこの辺りをもうちょっと行こうかな。では、行きましょう。うん、これはね、いけるよ。なんか、うまみがありますよ、すごく。もうちょっと大きければいいんだけどね。なんかね、こう関東地方で釣れるハタンポって結構さ、このぐらいの大きさの方が多いんだよね。ではお酒に行きますか。今日も日本酒でんでんだよ。これもね、河原で持っていただいたもんです。では早速いただきます。ではいただきます。
りゃうまいでんだ。このでんというお酒ね、これは川で釣りしている時にいただいたんですけどね、福島県田村郡三春町か三春町っていうものかな、佐藤酒造株式会社っていうところが作ってんだね。なんかねホームページもあるみたいなんで、興味のある方は一度検索して調べてみてください。いやそれにしてもね、ハタンポって美味しいですよ。まあね、ハタンポは美味しいよっていう話はね結構聞くことが多いんですけどね、でもね本当に美味しいですよ。身が柔らかいのが欠点なんだけど、まあ、こういう風にね干物にすると身が柔らかいのを補うことができますからね。だからね、ハタンポっていう魚は干物に合った魚なのかもしれないね。